しませ。皆さん、こんにちは。ホテル四季の館箱根芦ノ湖、今日は6月からご提供する夏の懐石フレンチをご紹介いたします。それでは大平総料理長、よろしくお願いいたします。はい、ホテル四季の館箱根芦ノ湖総料理長の大平です。小田原の海の幸と旬の食材を使った夏の懐石フレンチ、味はもちろん色合いにもこだわった全6品を早速ご紹介いたします。まずは前菜です。食事のスタートに味覚を呼び覚ます5種類の味、酸味、塩味、甘み、苦み、旨み、5種類の料理を相模湾の魚介と三島の野菜を使ってご用意いたしました。次はスープです。神奈川県の地鶏中川シャモを時間をかけて煮込んだ特製コンソメスープ。蓋を開けてまずは香りをお楽しみください。透き通ったスープには相模湾の金目鯛を添えております。魚料理は2種類のご用意です。一品目はエゾアワビとそら豆のフリカッセ、カナダ産オマールエビの身食いです。箱根の純米吟醸酒を使ったクリーミーなソースでご用意いたしました。二品目はこれから旬を迎えるうなぎのポルトルージュ風、甘みのあるソースにアクセントの山椒を添え、味の変化をお楽しみいただけます。御殿場米とトウモロコシのリゾットも夏を感じていただけるよう仕上げました。メインディッシュは地元神奈川県産相州牛と夏鹿の炭火焼きです。お肉のエキスを詰めたソースと夏の地野菜で仕上げたタルトを添えて、焼いたお肉の香ばしさを感じていただけるよう仕上げました。夏の果物を使ってさっぱりと仕上げたデザートでお料理の余韻をお楽しみください。それでは夏の懐石フレンチ、エゾアワビのフリカッセとオマールエビのミキュイを試食いたします。いただきます。ちょうどよく火の通ったアワビとオマールエビがソースと合ってとても美味しいです。レモンを絞ると濃厚なソースもさっぱりとした味わいになり、味の変化をお楽しみいただけます。いかがでしたでしょうか。今日ご紹介した夏のお料理は6月から8月にお楽しみいただけます。皆様のお越しをスタッフ一同心よりお待ちしております。